ああ、もっと晴れてほしいな。持ってんな。やばい。今日星出ないかもしれない。だって俺朝一でプシュってやったらみんな見るかと思ってプシュってやったらみんな見ないからあれもう慣れたもんすよみんな。山さんいただいてもいいですか。バカつまみに近いかもね。アホつまみか。お、すげえ、なんだこの鳥。鳥もちょっとあると思うんやけど、はい、取って。そういうふうになんとなく聞こえたんで、焼酎にしました。玉ねぎ全部取って言った。へえ。いただきます。あ、うまい。ああ、この九州の醤油だからだ。しかもね、これとろみがあるやついいかもしれない。もしかしたらとろりと甘い醤油。うわ、焼酎にめっちゃ合うよ。これも取り切って玉ねぎ入れるだけでずっとな。うわ、うまっ。何度でもいけるやろこれ。日本酒と醤油だけ。九州の醤油だけと鷹の爪とニンニク。うわ、これめちゃくちゃ酒進むやつじゃん。
よしよし。あちょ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 。どうぞどうぞどうぞ。その木がすごいありやすい。それ横にしとけ。やっぱ山さん鍋あれがすごいうまかったからそこまで美味しくない。いやいやいや、めちゃくちゃ優しいししゃもなんて食ったことない。鍋で。ししゃも一本いっていいの？全然全然そういう鍋です。他なんか野菜あと豆腐とそれ生姜です。生姜もいきたい。生姜もいけんの？全然別にあと椎茸がと白菜があります。熱々。これもダメ。もう一本ぐらいいってますよ。白菜少なかったかな。あ、白菜。珍しい鍋。うわ。ししゃも鍋。あ、ごめんなさい。すみません。生きてる。しゃも。ありがとう。わ、美味しい。優しいね、美味しい。もうシンプルです本当に。このししゃもの味がまた出て美味しい。いただきます。卵に汁するとちょっと美味しいんですよ。はあ。つみれ団子鍋みたいな味する。あししゃもやからか。あ。あ、ししゃもうまい。生姜結構でかく入れてるよね。これししゃもの臭み取りです。なるほど。臭み全然ない。しょっつるみたいなことする。しょっつるってなんだっけ？はたはた。2日目でこの時間、この優しさがいいね。西村さん何作ってるんですか？あ、山椒鍋か。まだ作ってない。全然いいですよ。肉食いすぎだから。